日本関東地方千葉県船橋市、三崎三崎は千葉県船橋市の町名。現行行政地名は三崎1丁目から9丁目、および三崎町。郵便番号は三崎が274-0812、三崎町が274-0811。線路、道路周辺に住宅が集中する傾向がある。付近には三崎川が流れており、農業が主流である。 明治時代初期、貧民救済のため、小金僕、桜牧の土地を入植開拓させた際、開拓を計画した順番に数字を振り、そこに縁起の良い随称地名を付けたことに由来する。開墾地の地名は順に、初富、二羽、三崎、豊樹、五甲、六組、七栄、八股、九尾城、十僧、十四一、十四二、十四三と続く。 三崎は小金木の一つ、下野牧で1869年11月から12月に開墾された。1889年の町村制施工事には東葛飾郡八坂江村の大技三崎となる。1937年、八坂江村は船橋市、葛飾町、宝天村、塚田村と合併して船橋市となり、三崎は同市の大技となる。 1940年、船橋市は市内の大技を廃して町に再編し、大技三崎は三崎町となった。戦後、住居表示の実施により、1981年に三崎市から5丁目、先が丘一から4丁目、宮城台一から3丁目、1982年に南山崎一から4丁目、1985年に三崎6から9丁目が成立。 1940年成立の三崎町は、ごく一部が住居表示水市地区として残存する。2017年11月1日現在の世帯数と、人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。最寄り駅は、神経成電鉄神経成線、三崎駅、滝不動駅。 一丁目、二丁目、三丁目、四丁目、五丁目、七丁目、九丁目。三崎町は、三崎一から九丁目、南山崎一から四丁目、先が丘一から四丁目、宮城台一から三丁目の成立後、住居表示未実施地区として残された、小区一で、三崎九丁目北側と、南三崎四丁目東側の二カ所に残存する。き地と農地が目立つ。北部南部。ありがとうございます。